それであと100馬力くれてたんですよ。でこれは僕ね大したもんだと思うね。1年でね、3つを4つにしちゃったんだからね。それは寺田さんがおっしゃったんだ。いやみんなドライバー全員言ってるわけです。100馬力くれと、うん、あと100馬力くれ、方法はどうでもいいって言うんですよ。 あと100馬力くれ、テクノロジーの競い合いっていうかね、あれがいいとこだと思うんですよ。毎年記録を塗り替えていくわけでしょ。去年ジャガーがもう絶対に破られないだろうっていうその最長不倒距離を作ってたわけでしょ。それを僕たち今年リードしたわけでしょ。でジャガーですらワンラップしかリードできなかったんだけどね、彼らの作った記録でもワンラップリードしたわけよね。それを僕たち今年破ったわけよね。だからきっとまた来年破られるでしょうね。そこにやっぱり自動車としてのその技術の進歩っていうかね、それからドライバーとしてのやっぱりテクニックの進歩っていうものがあると思うの。です。だから面白いと思うのね。そうですね。うん、レースも後半の23日午前6時、トップ集団を形成していたメルセデスの一角はもはや崩れており、32番は午前2時ごろ予定外のピットイン、さらに31番もミッショントラブルを抱え25分ものピットストップを余儀なくされていた。その結果カーナンバー1のメルセデス C11 がかろうじてトップを死守、2番手にはバイドラー、ハーバート、ガショウ組のカーナンバー55マツダ 787B が上がってきていたのである。マツダ大健闘、観客席は騒然となった。ロータリーマツダが2位、6位、10位と上位進出を果たし、しかも3台全てが健康なロータリーサウンドを奏でていたからである。そして午後12時50分、トップを行くメルセデスにトラブル発生、冷却水が漏れ始めたのだ。2位のマツダとの差は3ラップしかない。しかもカーナンバー55マツダ 787B は会長そのもの。メルセデスがピットに張り付いている間にその差を2ラップ、そして1ラップと縮め、ついにトップに立ったのである。そしてフィニッシュ、24時間にわたる長いドラマが終わった。マツダルマン初優勝、ロータリーエンジン開発に着手して以来30年、ルマンチャレンジを始めて17年目の快挙であった。観客たちはコースになだれ込み、日本車の初優勝を祝ってくれた。ルマンの街に君が代が流れ、チームマネージャーの大橋さんやコンサルタントのジャッキー・イクス、そしてマツダスピード社長森さんがバルコニーに押し上げられた。おめでとう。ライバルジャガーのトム・ウォーキンショーまでもがやってきた。マツダはついにルマンに新しい歴史を書き加えたのである。厳しくなってる時に100馬力上げろってのはかなりむちゃくちゃな注文ですよね。一般的に考えて1年で100馬力上げるなんていうのはね、もうとてつもない話で、100馬力なんていうのは10年ぐらいかかってですね、やっと上がるぐらいのオーダーなんですよ。でまずね、その100馬力の試乗命令が出た時に始めた第一歩ってのは何だったんですか。まずですね、馬力を上げるというのは、一つはやはり回転数を上げてたくさん空気を入れてやろうじゃないかな、そういったことがまずその一歩になったわけです。そういったことで回転数を上げたい、で空気をたくさん入れたいということで、一番に目をつけたのが、まあ、今回も採用してますけども可変吸気というのを目をつけましたね。これの徹底的な追求をやってまいりました。そこに大体どのくらい時間がかかったんですか。いずれにしても期間が1年という限られておりましたので、まず構想をしてから図面を描くまで、そうですね、本当数週間、1ヶ月もかかってなかったと思いますね。マツダ 787B、 この車のルーツは1986年に登場したマツダ757。マツダスピードがそれまでのルマン用 C2 カーからイムサ GTP カーに変更したものである。エンジンは3ローターの 13G、 パワーは450馬力と言われた。そして757は88年767へ発展。
エンジンは4ローターの 13J 回となり550馬力へとアップ。89年シャシーの軽量化、空力的改良が行われて 767B となり、 13J 回エンジンは630馬力へと向上した。そして90年、 767B は 787 へと発展。フルカーボンコンポジットのモノコックが採用され、シャシー剛性をアップ。ストレートでのスピードを稼ぐためトレッドが狭められた。また4ローターエンジンはさらに熟成されて R26B に発展、700馬力を発生した。 R26B はエンジン回転に応じてエアーファンネルの長さが変わる独特の可変吸気システムを採用。1ローターあたり3本のプラグを備えることにより700馬力を達成。また出光のロータリー専用オイルの効果も加わり、レスポンスやトルク、そして耐久性がさらに向上。カーボンディスクブレーキや18インチタイヤを採用した 787B は大いに戦闘力を高めたのである。ロータリーエンジンといいますのは、やはり基本的にシール部分にですね、オイルを供給してやらなくてはならないといういわゆるツーサイクル的な要素の高いエンジンですので、どうしてもガソリンエンジンに比べて燃焼値の中にオイルが入ってしまう分量が多いということで、オイルによってスラッジがたくさんついたりですね、あるいはダメージが予測されますので、オイルメーカーと一緒になってスラッジの少ないようなオイルを目立ってですね、改善してきましたし、それが今年本当非常にいい成績を収められた一つの要因でもありますね。まあルマンとかを目指している時っていうのは、他のメーカーの開発っていうのも当然よその耳から入ってくるとは思うんですけれど、どうだったですか、そういう最初のその100馬力アップの目標そのものがね、当時のライバルである例えばベンツであるとかジャガーであるとか、当然日産もトヨタもありましたけれども、彼らが1年後にはあるいは2年後にはどれだけのステップアップをしてくるだろうと、そこら辺を読んだ上でここまでポテンシャルを上げようといったことを当初から決めてかかりましたので、もう自分たちの仕事をあとはやるだけよといったことで、もう一心不乱というふうな形でやってる本人はもう必死でしたね、みんな。